本啓氏、本啓氏、本啓マイナス氏は、中華人民共和国領年賞に位置する地球氏、満族などの少数民族も多く居住している。周辺地域での豊富な鉄鉱石や石炭の産出により中国有数の野金業の中心地、工業と重工業の基地、製鉄都市となってきた。地域東部の寒飛都市、寒飛都市満族自治県は、 高栗発祥の地でもある小女山城が立地している。本慶市は、両年省東部、新陽市の南東、両東半島の付け根の統計123度34分から125度46分、北緯40度49分から41度35分の範囲に位置する。市面積の8割以上が産地であり、特に市域東部の寒気と市満足自治県は多様な。 生態系を誇る森林地帯となっている。本京市中心部から小と、新洋までの距離は 77km、炭鉱都市、武樹までは7 9トルである。北は武樹市に、北西は新洋市に、東は吉林省周安し、吉林省通過しに、南は丹東市に、西は両洋市に接している。市内には両河の支流、大使川が流れているほか、 市域内には市名の由来となった観光地、本慶湖があり、その水源は本慶水道という小乳道となっており、曲がりくねった地中の川が数キロ渡って続いている。温帯の大陸性気候に属し、夏は暑く冬は非常に寒い。西側の本慶市街地と本慶県、東側の関気都市圏は歴史を意味する。本県は戦国時代には、 全国の両党軍に属したが、東部の関日都市県は、その支配の外だった。新代、三国時代の儀、及び、精神の時代も本家し、本家県は両党軍上平県に属している。一方、前漢の部帝の東方遠征により、関日都市県は、落老軍などの四軍の一つ、元都軍に編入されていた。三国式によれば、首脳は、付与のもとを逃れ、 紀元前37年に、関気都市圏の地にあった、マスコツ城、卒本城、現在の古城山城にいたり、コウクリを建国したとされる。以後コウクリは勢力を強め、南北朝時代から唐までの期間は、本家地域一帯がコウクリに征服された。唐がコウクリを倒して、唐のコウクリ出兵以降は、安藤と五府に属した。だが海が起こって、以降は、関は、 木海領となっている。909年本県は吉丹に占領され、その後両代に、入り本県は当初は、東なる軍に属した。領が牧海を滅ぼして、以降はその古地は、東単国となり、ついで、東京道に解消され、本県は、東京道領養府に、関東氏は、東京道右力府に属した。以後、新代までこの地は領養などに置かれた役所の管轄下にあり、 1906年に本経験が誕生するまでは法典府領要州などに分かれて属していた。関人都市は真の後期定の時代以降風禁地となったが、19世紀後半から海人権が置かれその一部となっている。1914年、中華民国は本経験と関人都市券、戒人権を、海庄を法典省のもとに置いた。本敬が、 佐賀海戦などの戦地となった日露戦争後、日本は南満州鉄道とその周囲の鉄道付属地の利権をロシアから譲り受け、満州一帯での鉄道開発と沿線の資源開発を進めた。皇天、新洋と安藤、丹東、そして朝鮮を結ぶ安佐佐鉄道、現在の新丹鉄道の沿線にあった本京周辺は、その付属地、満鉄付属地として、 満鉄による違い方権的な統治がなされ、本傾古炭鉱など日経資本による石炭、山林開発が行われ工業化が進み人が集まり始めた。特に大倉喜八郎はこの地での日中共同事業に熱を入れ、大倉組は本傾古すす鉄有限講師など石炭採掘、製鉄などのコンビナートを作り上げた。満州事変、そして 満州国建国後、1937年の町政志向により、本経験の所在地だった、本経古は本経古外に、1939年には本経古史、本芸古氏が成立した。日本の敗戦後、当初は中国共産党軍が制圧し、本経史を置いたが、中国国民党軍の反抗でまた本経古氏となった。1948年、 共産党が本慶市を再度制圧、本慶市、本慶県、関秘都市県は両党省の管轄になった。中国東北部の重要な工業基地である本、本慶市は東北部の他の工業都市同様、中華人民共和国成立後の1949年から、東北人民政府、1952年に、東北人民委員会の直属都市となり、1953年には、 中央直轄市となったが、1954年に、遼寧省に統合された。本径は、製鉄の町である。本径鋼鉄が中心になっているが、現在は老朽化が否めない。製鉄業のほか、夜勤、石油化学、防食、服装、発電などの産業がある。また、トウモロコシや、野菜の栽培、養豚など農業、畜産業のほか、 山林資源が豊富で、満州国時代に植林された朝鮮末の人工林が中華人民共和国時代に拡大され、品質の良い木材を海林業研究に使われる中国有数の規模の人工林になっている。四四四区に自治県を管轄する新洋と丹東を結ぶ新丹線及び新丹高速道路が通っている。風光明媚な本稽古があり、 その奥の小乳道は、本慶水道と言われ、アジア最長の地下水に称えられた洞窟で、観光名所になっている。1994年国家重点風景名称区に指定され、2002年3月、国家旅遊局アー,アー名称風景区に評された。大使川の支流にある関門山ダムの関門山風景区は紅葉の名称として知られている。楽しくご覧になりましたら、 購読と良いです。クリックしてください。